はい、はじめまして、TKM です。今日は、カグルについて解説して、実際のコンペに参加してサミットするところまで、解説できたらなと思っています。これをやろうと思った経緯なんですが、私今、ニートを楽しんでおりまして、ちょっと新しいことをやりたいなと思ったのと、動画作成も興味あったんですね。あとは結構ツイッターのタイムライン見てると、かぐるやりたいやりたいって思っていても、なかなかこう、参加仕方がわかんないとか、手の出し方がわかんないみたいな人を結構見かけたので、だったら今回それをもう一気にやる環境構築から、全部やると動画作っちゃえば、助けになるのかなと思ってやろうと思いました。目指してるのは、ニコニコに上がってる1時間とかでしたっけで、テトリス作る、何の環境もないとこからテトリス作るみたいな、ああいう動画を目指して、いきたいところです。なので、説していきたいと思います。で今映ってるのが、カグルのトップです。ログインして直後は、こういうちょっと怪しげなところで、ちょっと物々しいですね。ですが、一回ログインすると、これは、今、シークレットモードで開いていて、こういう、サイト構成になっています。で、左側に、ディスカッションやら、いわゆるノートブックって言われるグラフとかを公開している人のタイムラインがやっています。で、ここにボートとかされていて、これが高いと、月に1回だったっけな、5万円ぐらいもらえるような、制度があったので、優秀なカーネルには。なので、これをやってみるのもいいと思います。で私は、TKM2261 という名前でカグルをやっています。で、今、コンペティションマスターっていうところに、なっています。で、ちょっと見てみると、私が過去に参加したのは、2年前ぐらいからやっていて、がっちり始めたのが2016年の終わり頃からですね。なので、実質1年ぐらい、ちゃんとやってるような状況です。ここ、草生やして、草じゃないんですけどね、GitHub と違って。ここに、オレンジ色の、こんな感じでアクティブにやっています。で、過去参加したのが、この前のインスタカードだったり、ボッシュ、これ不良品検知ですね。これは一緒に参加した HSKKSK さんの、資料が上がっているので、ググってみるといいと思います。下にも書いておこうと思います。あと、クオーラクエスチョンペアーズとか、これは、クオーラの質問が同じ、ある質問とある質問が同じかみたいなのをやります。で、1% 取るとゴールドメダルで、10% 入るとシルバーなのかな。で、ゴールド1個とシルバー2個あると、マスターになれると。マスターが1個、カグルだとメインの目標になっていると思います。私も慣れた時嬉しかったです。で、今回、参加して、こういう話をいいとして、今回参加していこうと思うんですけど、コンペティションをクリックすると、ここに一覧があって、これとかすごい賞金なんですけど、これアメリカ、US に在住しないと賞金もらえないんで、参加チーム少ないですね。あと、これは、高いんですけど、高いんでやっぱ3800ってすごいですね。あと、この辺はイメージ系なんで、画像系は計算リソースがないと参加できなかったりするので、今、確か日本のグランドマスターのスマイリーさんが上位にいると思うんですけど、参加チーム少ないけども、かなり労力も食うというので、やってみたい人はやってみるといいと思います。やっぱ画像系の知見あるよっていうのを証明できるっていうのは今、就職市場で結構有利だと思うので、こういうのをやってみるといいと思います。で、今回やっているのはこのポルトセグロズセーフドライバーズプレディクションってやつで、これは、ブラジルの保険会社で、情報からある人が安全運転するかどうかっていうのを判定する、機械学習のプログラムを作るものです。で、参加チーム2426っていうんで非常に多いと。でこういうドライバーの情報から保険料算出っていうのは、日本だと実証実験はやってましたし、アメリカだとプログレッシブっていう会社がもうやっていたりします。なのでこれから結構、熱い分野、もう熱いのかもしれませんが、だと思います。で今回これを、題材に選んだ理由なんですが、データが非常に綺麗。いや、むしろ綺麗すぎるぐらい綺麗。で、フォーラムでそこをこんなに綺麗にして渡しちゃ神楽のためにならないよみたいな、そこの技量も、カグルの技量の一個なんだから、
とか、まあそういうディスカッションもありましたが、もう解説には楽なんで、やっていこうと思います。で、まあどうやっていくかなんですけど、まあこれ言って、まずまあデータっていうところで、私実はもう参加していて、今108、130位ぐらいかな。130位ぐらいに、私います。まあ、カグルって結構まあ、私は麻雀ぐらいの実力と、麻雀の実力とカグルの実力って似てるなと思っていて、まあ、もちろん実力差は漫然と存在するんですけど、まあ、初心者でも一発、まあいい特徴、まあ、いわゆるゴールデンフィーチャーみたいなのを見つけてしまうと勝てるし、人によってコンペの向き不向きもあるので、まあ麻雀ぐらいですね。勝つ時もあるし、負ける時もある。っていう感じなんで、まあみんな肩肘張らずに楽しく、カグルできればいいと思います。まあ、とはいえ負けてると悔しいんですよね。まあ、特にこう日本人の方とか探しちゃったりするんですけど、まあまあそういうのはいいです。まあ、今回はまあここに狙うというよりも、まあそのサブミッションのラインとか、私が普段どういうふうにデータ処理してるかみたいなところを紹介するところをメインに話して、結局そこから先どう上げていくかっていうのは、もうアイディア勝負なので、まあ、順然、まあ、そこまでいっちゃうともうその人の能力次第なので、まあ能力じゃなくて適当にできるところは私が今日解説していきたいと思います。で、ここデータを見ると、データがダウンロードできます。最近は 7Z 系で、提供されることが非常に多いですね。まあ、やっぱ圧縮率がいいのか。まあ、個人的にはまあすぐ回答できるように GZIP 形式の方が嬉しいなとは思うんですけど、まあいろいろあるんだと思います。画像系とかだとトレントで配布されたこととかもあって会社でトレント起動して怒られるみたいな話があったりしましたが、まあまあ置いといて、まあこれをダウンロードします。で、きっと多分初めてダウンロードする人はここで、その規約に同意するかみたいなのが出ると思うんで、同意してダウンロードしてください。で、3分クッキング方式で、もうダウンロードをしてありまして、ここに、あります。なので、これを使って、やっていこうと思います。あ、そうだ、あと、この動画なんですけど、私、ツイッターやっていまして、もしなんかこの動画でわかんないことあったら、ツイッターで、聞いてみてください。あと最近このスマイリーさんとスリーコースさんとかと一緒に日本のカグルのスラックも作って今450人ぐらいいて非常にこう盛んに行われているので、まあ、もしよければそっちも見てください。あと初心者質問版がありましてここが一番今活発でまあいろんな些細な問題にこうカグルのこの人もマスターなんですけどマスターとかグランドマスターがバンバン答えてくれる超お得な金取れるレベルのチャンネルになってるんで皆さん、よければ参加してください。まあ、初心者質問部屋はここに、書いた通り、まあ、何でも質問 OK でマウントしたらゲフンゲフンっていうとこなのでまあ誰でも気軽に来てください。じゃあここから、実際にコンペ、やっていこうと思います。はい、じゃあここから環境を作っていこうと思います。まあ、この Mac でやってもいいんですけど、まあ、今後のために、GCP 上でやるやり方を紹介、していこうと思います。はい。で、まず Google のアカウントから作っていくんですけど、Google のアカウントってどうやって作るんですかね。これで、はい。じゃん。じゃあ適当に作っていきますか。じゃあ名前は徳川、家康、ユーザー名、カグルで、インスタカートやった時のサージェンション出てますね。カグルのポートとかでやってみるか。うん。大丈夫ですね。で、パスワードは適当に、まあ、秘密です。うん。で、生年月日、徳川家康の誕生日とか知りませんが、1985年の今日とかにしておきますか。今日は、10月17、10月、オクトーバーセブンティーンスでやっていこうと思います。性別は、男性。この辺は確か入れなくてもいけるはずなんで、ほい。いけいけ。はいはい、OK。
OK。まあ、クレカを登録しないと$300クーポンもらえないんですけど、まあ、クレカ、それでいきなり巨額チャージとかはないんで、とりあえず作っちゃえばいいと思います。まあいいや、こんだけなんで使用しない。はい。で、GCP に行こうと思います。失礼、蚊がいた。クラウドで、コンソールに行くみたいな、右上にありますね。コンソールっていうのに行くと、まあ GCP です。いいえ。同意します。はい。まあ、この辺適当に。で、12ヶ月$300、超お得ですね。で、作れるので、いいです。Google の回し物ではないです。はい。で、まあ、使うのはコンピュートエンジンと、ストレージと、まあ、使うときはビッグクエリも使えますね。カグルでビッグクエリはかなりいいです。個人で AWS のレッドシフトを作るとバカ高い、金チャージされるので、ビッグクエリだと、まあ、カグルのデータセットだとどんだけ回しても数百円とかなんで月、まあ、超おすすめです。まあ、まず、コンピュートエンジンのを作りたいと思います。コンピュートエンジン、これ何プロジェクトを作成、まあ、マイプロジェクトでいいですね。まあ、閉じとこうか。はい。はい。アカウントを無事に、アカウントというか、クレジットカードを無事に登録しました。これで、$300のクーポンがつきました。書いてある通り使い切っても請求絶対されないんで、安心して学生の方でも、やっていいと思います。まあ、自分でクレジットカード作れない方は、まあ、親御さんに協力してもらってやってください。まあ、この動画を見せれば、もしかしたら協力してくれるかもしれません。まあ、一体 OK で閉じます。で、コンピュートエンジンはちょっと時間がかかるので、少し放置しておいて、さっきのデータを一回、ストレージに上げてしまいましょうかね。選択。選択でいいのか。さっきマイプロジェクト作ったよな。はい、これで OK。これもそうか。プロジェクト立ち上げ中だから。すぐできた。で、バケット作成です。でバケットは何でもいいんですけど、カグルポート使ってる誰か。カグルポート空いてる。ポルト。まあ、スペイン語っぽいからポルトっぽいよな。カグルポルト。で、今回、速度の方が大事なんで、リージョナルでいきたいと思います。で、米国に置いとこうかなと思います。US のウエスト。まあいいや、セントラルでいいや。なんでかっていうと、まあ、インスタンスは米国の方が安いんですね、単純に。なので、まあ、米国でやっています。まあ、アジアの、リージョンで作ってもいいと思いますが、まあ、大事なのは、マシンとこのストレージの、場所を、一定にするというのが大事です。一緒にするっていうのが大事です。で、作っちゃいます。で、フォルダ作成して、インプットってフォルダをまず作ります。これ皆さんインプットで作った方がいいです。なんでかっていうと、カグルの公式カーネルがインプット直下に、カーネルでアクセスできるフォルダの直下のインプットってフォルダに、データが全部入っているので、そこでやるといい。で、ここに、データ上げておきます。これも今、これ、ブラウザでやってますけど、まあ、コマンドラインでやった方が、早かったりもします。まあ、今回データちっちゃいんでどうでもいいですね。で、上げておきます。まあ、マシンに直接 SCP とかで上げてもいいんですけど、まあ、こっちに上げといた方が早いのと、あと、まあ、コンペ期間中に、パラメータチューンするときに複数マシン立てたりするんで、そういうときに、全部から見れるストレージに上がった方が、まあ、得なんですね。で、あと、ここに、例えばなんか、
日付みたいなフォルダ作って、そこに、途中のコードをスナップショットで上げていくみたいなことをすると、後々、再現性が高かったりするかと思います。ブログにも書きましたけど、Git は使った方がいいんですけど、とはいえデータがあっての話なので、そういうスナップショットは結構戦略として、いいと思います。とりあえずインプットだけ作っておきますね。時間かかるな。終わってたりしない？そうだ。じゃあちょっと Git のリポジトリ作っちゃいましょうかね。で、GitHub 持ってる方はそれでいいんですけど、GitHub のプレミアム持ってきたいんですけど、カグルは、プライベートシェアって言って、フォーラムに上げない、情報の共有は禁止してるんですね。チームの中以外では。なので、GitHub に上げてしまうと、プライベートシェアとみなされる恐れがあるので、デフォルトでプライベートリポジトリが使える Bitbucket が、おすすめです。なので、この動画も、この映画終わった後、YouTube の URL をフォーラムに貼ろうと思います。英語の字幕はなんとか頑張ってつけます。で、いつもカグルアンスコで作っているんですけど、カグルポルトもうあるんだよな。どうしようかな。何で作ろうかな。ここか。リポジトリ。なんでもいいですね。カグル、ヨウツベ、ポルトとかにしておきますか。これも後で GitHub とかに上げときますね。公開すれば、フォーラムで公開すれば別にいいので、一旦最初非公開リポジトリで作ってしまいます。作るだけ作ると。そうそう、アカウントが出来上がった。出来上がった。で、作成です。で、作るんですけど、インスタンス名適当でいいですね。ごちゃごちゃするようなら作った方がいいです。で、US はさっきセントラルだったのでセントラル。で、最初のメモリコは、ここいつもどのぐらいのマシン必要なんですかとか聞かれるんですけど、ぶっちゃけ最初は本当どうでもいいですね。でもコアはやっぱ8コアぐらいあった方がいいのかなとは思います。こっちから30ギガぐらいですね。G 音で組める、G 音なしで組めるマシンがこのぐらいなので、家のデスクトップで。ただ、特にメモリですね。メモリがあると嬉しいので、メモリ60ぐらいのマシンが、コンペ中期で戦っていくときに私は使ったりします。それか最近だと、GPU で計算がだいぶ回せるようになったので、コア4ぐらいにして、GPU やって、メモリはやっぱ30から60は欲しいですね。ちなみにこのコンペはメモリは、そんないらないです。多分15ギガぐらいでも回ります。でもせっかく300ドルあるので、8ギガぐらいのマシン作ってみますか。テンション上がるんで。で、変更です。で、ブートディスク。で、デビアンなんですけど、やっぱ Ubuntu がなんだかんだいいので、ちょっと17は最近どうなっていくかわかんないんで、16にしておきますか。多分17でもいいんですけど、特にこの辺、TensorFlow とかやると17だったりとか、TensorFlow っていうか、ディープラーニング系やるときはこの辺気使わないと動かないこと多いんですけど、CPU でやる分には、大体後でやるアナコンダくんがやってくれるんで大丈夫です。で、サイズは、100ギガぐらいにしておきますか。贅沢ですけどね。で、こういうのめんどくさいんで、アクセス権全部付与。で、80番開けるかなって開けときますか。本当はファイアウォールルールでポート開けてノートブック見るみたいな、そうだな、80番ちょっと危険なんで、8888番後で開けるみたいなことをしましょう。
で、ここでまず SSS 認証キー。プロジェクト全体に入れてもいいんですけど、ここに入れます。で、どうやるかっていうと、Mac だとターミナルを立ち上げて、おりゃ。PV、なんか出てる。まあいいや。PV コピーの、.ssh の IDRSA の pub。で、クリップボードにコピーして、まあ、実はちょっと最近、ニートになってからあんまり Mac 使ってなくて、こういうところで、なんでこんな PV コピー時間かかってんだ。粗相があるかもしれません。うりゃ。ファイルはあるよな。まあいいやもう。ちょっとこの辺、モザイクかけて、やります。キャットしてそれコピペしちゃいます。見ないで。はいはい。で、高見さんで、やりますと。はい、作成です。これで、インスタンスが立ち上がります。まあ最近は AWS も速くなりましたけど、やっぱ GCP はこの起動速度が速いのがいいですよね。ちなみにこの SSH なクライアントなくても、ここで SSH つなぐことも可